皆さんこんにちは、リコです。各自治体の支援策が決定しています。宮城県仙台市、仙台市では結婚した若い世代の新生活を支援するため、令和6年度に結婚した39歳以下の世帯を対象に、新生活の住まいにかかる費用の一部を補助する事業を開始いたします。結婚という新しいライフステージへと踏み出す若い世代の皆さんの新生活を応援する事業です。ぜひご活用ください。補助対象としては、1つ目、令和6年4月1日から令和7年3月31日までに婚姻した世帯、2つ目、令和5年分の夫婦の合計所得が500万円未満。3つ目、夫婦ともに婚姻日の年齢が39歳以下。4つ目、申請時に仙台市内に居住している。こちらの1から4すべてを満たす世帯としています。補助対象費用等については、令和6年4月1日から令和7年3月31日の間に支払った次の費用としています。一つ目、住宅の賃料、敷金、礼金、協益費、仲介手数料。二つ目、住宅の購入費用。三つ目、住宅のリフォーム費用。四つ目、引っ越し費用ということです。補助金額については、婚姻日に夫婦の年齢がともに29歳以下の世帯については、上限が60万円です。その他の世帯については、上限が30万円となっています。申請の受付開始日は6月10日から開始しており、予算上限に達し次第受付は終了しますということです。申請方法は仙台市のホームページに詳しく掲載されていましたので、対象と思われる方はチェックしましょう。徳島県小松島市、小松島市の社会福祉法人が3人目4人目の子供を設けた職員に支援金を送る取り組みを始め、6月4日に初めて贈呈式が行われました。この取り組みは社会福祉法人が始めたもので、人口減少の抑制に貢献しようと、2024年から男女とも職員を対象として、3人目の出産後に100万円、4人目の出産後に200万円の子育て支援金を補助する制度を導入しました。社会福祉法人は、少しでも子どもの数を増やしたいという意向からこの制度を導入しました。他の法人でも同じような制度、あるいはもっと立派な制度を作ってもらい、徳島県の人口減少の歯止めに少しでも貢献できれば本望ですと述べていました。宮崎県大崎市、デフレ完全脱却のための総合経済対策として、物価高騰の負担感が大きい低所得世帯への負担軽減を図るため、特に家計への影響が大きい住民税非課税世帯及び住民税均等割のみ課税世帯などに対して、1世帯あたり10万円の物価高騰支援給付金を支給します。また、令和6年度住民税非課税世帯及び均等割のみ課税世帯のうち、18歳以下の子供がいる世帯に対して、1人につき5万円を追加で給付します。支給対象世帯は、基準日令和6年6月3日の時点で大崎市に住民登録がある世帯で1つ目、令和5年12月以降に7万円給付金、または10万円給付金の対象となっておらず、世帯全員が令和6年度の住民税が非課税である世帯。二つ目、7万円給付金または10万円給付金の対象となっておらず、令和6年度の住民税均等割のみ課税である世帯。三つ目、令和6年3月以降に物価高騰支援給付金子ども加算、1人につき5万円の対象となっておらず、令和6年度分の住民税が非課税世帯、または均等割のみ課税世帯の子育て世帯としています。支給額については、住民税非課税世帯及び住民税均等割のみ課税世帯については1世帯あたり10万円です。子ども加算については1人につき5万円となっています。確認書及び申請書の配布については現在準備中のため、今しばらくお待ちください。なお、詳細が決まり次第、市公式ウェブサイトでお知らせいたしますとのことです。ここまで各自治体の情報をお伝えしてまいりました。こちらのチャンネルでは、日々様々な支援策や給付金、役所などが教えてくれない助かる情報などをお伝えしております。
分かりやすく聞き取りやすくをモットーに配信しておりますので、皆様のお役に立てたら幸いです。それではリコの部屋をお届けしたいと思います。本日の質問はこちら、ドラえもんの絵は描けますか？ご質問ありがとうございました。今日もユニークな質問ですね。ドラえもんの絵ですね。小さい頃はよく描いていたんですが、最近は全然描かなくなったので、描けるかわからなかったのでちょっと描いてみました。それがこちらですね。ボールペンでささっと描いたのでちょっと汚くてごめんなさい。こんな感じの絵しか描けないです。多分ですね、以前にもお伝えしたと思うんですけど、模写はですね、以前学校の作品展に選ばれたことがあって意外と好きなんですね。鉛筆で何度も何度もこう直して書いてを繰り返して、徐々に見本と近づいていくといった感じがとっても好きですね。絵とはちょっと話が逸れてしまうんですが、ドラえもんの映画って大人になっても感動しますよね。子供と一緒に映画館に見に行ったり、DVD を見たりしています。あの4次元ポケットがあったら、なんて考えちゃうこともありますよね。ちなみに私はどこでもドアが欲しいです。ではその他質問も随時募集しておりますので、お気軽にコメントまでお待ちしておりますね。その他お金に困らなくなる3つの知識としてブログも書いています。概要欄上部に掲載しておりますので、ぜひチェックしてみてください。では皆さん、いつも高評価とコメント本当にありがとうございます。これからも給付金やお金関連様々な分野で皆様の生活のサポートができるよう頑張りますので、高評価とチャンネル登録の方もぜひよろしくお願いいたします。この動画が皆さんの参考になれたらとても嬉しいです。それでは次回の動画でお会いしましょう。今回の動画は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。